つむやショッピング、わー、つるしない、はい、というわけで大平亜紀プロ、はい、なぜここにいらっしゃるんでしょうか。なぜここにいらっしゃる、そういう哲学的な問いを。いや、哲学何も言ってないよ。大丈夫、違う、大丈夫。はい、本日はですね、ズムヤの紹介をさせていただくために参りました。え、そうでしょう、合ってる、合ってるよ、何一つ間違ってない。はい、はいはい、大平さんといえばもうね、あの SNS で知ってる方も多いと思いますけれども、はい、ズムヤのオーナーでしょ。あ、そうですね、ね、はい、グッズをいろいろ作っていて、すで、はい、にもう販売されてるんですけれども、そちらの商品を今日こちらで紹介して、はい、しかもプレゼントまでつけていこうという、はいはい、企画なんですけれども、はい、大平さんはまず、はい、私の後輩なんですよね。あ、そうです、最高位戦の、はい、先輩です。何期、何期ですか。私ね、39期39なんだ。多分5年ぐらい後です。36ですね。36、あ、じゃあ 3年先輩なんですね。38、そうだ、3年ですね。大平さん、もう女流最高位何回取りました。3回でしょ、はい、平田ゼロですからね。平田さん、でもその代わりにいろんなのを買ってるんで。いやね、一番取りたいタイトルですよ、女流最高位。あ、そうですか。あ、そうですか。さほど興味はありませんか。いや、今日なんでズムヤを始めようと思ったんですか。ズムヤを始めようと思ったのは、ね、麻雀プロがその麻雀打つ以外に、あの、いろんな麻雀好きな人を楽しませられたらいいなってすごく思ってたんですよ。今多いじゃないですか、あの、解説とかで活躍してる人とか、うんうん、なんかあの文章とかで活躍してる人とかいっぱいいて、うん、私は喋ることが苦手なんだけど、なんか物を作ったり、なんか計画を立てて人を楽しませるっていうのは多分ちょっと得意だと思うんで、うんうん、それで麻雀のモチーフのものを作って売ろうかなみたいな。得意なことを生かして、そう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 、喜ばせたかったんだ、人を。人を喜ばせたい。麻雀が好きな人が多分増えてると思うんで、うん、みんなを楽しませることをしたかったんですよね。話すことが苦手ってところだけすごいなんかしっくりきましたね、一番。そう、話すことはね。では早速グッズ紹介参りましょう。はい、こんな感じです。はい、これはカードケースです。カードケース、カードケース3色なんですね。ピンク、黄色、6色ぐらいあるけど、6色あるんだ。なかった、家に、あの中に、ここにスイカとか定期入れが、定期が入れられる。これ結構入らない。これね、結構入るんですよ、ね、あの、まあ、ここにこの窓がついたところに、うんうん、スイカと、ね、ここにね、結構なんつうんだ、名刺入れたり、名刺がね、うん、T ポイントカードとか30枚入る。何入れても大丈夫ですね、はい、1,2,3 箇所と、こっちね、パス、うんうん、パスケース。そう、これは便利ですよ。私は日々使ってます。これにスイカと T ポイントを入れて、え、実際使ってるのあるんですか。す、私この黄色使ってるんですけど、え、見して見して。大平さんで使ってる、大平のやつ、これです。ちょっと分厚くない。どれくらい使ってるの。全然綺麗じゃん。そう、綺麗。半年ぐらい経つけど、え、じゃあ汚れにくいってことだ、素材が。ちょっと開けてもいいですか。あ、どうぞ。失礼します。あ、すごい、見えないようにロゴ入れてるじゃない。そうそう、これズムヤのロゴ入れて。別にスイカを隠す意味もないんだけど。スイカ隠してるじゃない。あ、でも可愛い、こんな感じだ。めっちゃカード入ってるやん。そう、名刺も入ってる、これ。そう、ここがなんかカードで、うん、なんか T ポイントと MJ のカードが入ってる。まあどう見ても T ポイントだよね。この色ね。これ一つでかなりのお財布が楽になりますね。そうなんですよ。しかもボタンだ。え、いいじゃないこれ、かわいい。これね、いいんですよ、大変いい。これが今おいくらで。これはですね、2300円です。2300円、はい、70分違反。やっぱ麻雀に関わるの、それは。そうです、一応麻雀の点数に全部ですもんね。はい、してます。
70分違反です。これ点数の、はい、覚えるのにもいいね。覚えるのに役立つ。ズブヤの物の値段を覚えようとする人は誰もいないから、そんなことより技の点数を覚えた方がいいと思うんですけど。はい、じゃあ一つ目こちら、はい、でしたパスケース。はい。はい、次の商品こちら。キリ。あら、かわいい。何これは。これはね、鏡です。あ、ミラーだ。ミラー。こんな感じになってます。ミラーの側を向けたら、うん、カメラの人が映っちゃうかもしれないから。角度や、角度。こんな感じ。ズムヤって下に書いてある。そう、ズムヤのロゴが入ってて。かわいい。かわいいんですよ。3パターンなんだね。はい。これはウーソーとチュンとイーソー。ウーソーチュンイーソー。かわいい。このデザインも？も？小平さんの？そうですよ。作品全部。すごいね。全部自作自演でやってるんで、よくあの、かわいい。ズムヤのスタッフの皆さんによろしくとかっていうなんかメッセージとかいただくんですけど、うん、ぼっちなんで。一人でやってるわみたいな。そう、一人なんですよ。かわいい、ミラー。ね、おすすめでございます。おすすめです。女の子は間違いなく欲しいね、うん、1個は。はい、女子はぜひお願いします。はい、こちらの価格は、こちら1300です。リーのみです。リーのみ価格、はい、はい、1300、はい、いいね。これも買おう。これもお願いします。はい、さあ、続いての商品はこちら。袋に入ってるけど。お、名刺入れ。かわいい。え、なにこのデザイン。見えますか。すごいね、全然違うね、物によってデザインが。はい。イーソーめちゃくちゃかわいいじゃん。これはあれでしょ、アルミ。アルミでできてるの。そうそう、アルミの名刺入れで、うん、軽いんだよ。これちょっと見本がなくて、私のやつなんですけど。使ってるやつか。ちょっと見せて、中身で最高性の名刺が入ってる。オーヒラーキの個人情報書いてない。個人情報は書いてないけど、あ、大丈夫だ、はい、こんな感じで名刺入れになってます。はい、これも結構な枚数入るね。そうです。しかも出しやすいね。しかもやっぱり軽いね。こんなに中入ってても全然本体が軽いから。これかわいいね。そう、柄がかわいい。人気あるでしょ。柄がかわいい、うん、自分で作った柄がかわいいよね。柄がかわいい。これは白と黒があるんだ。はい、白も結構良くない。これほら見て、ちょうど対比が綺麗に見える。いいね。パキッとしたい方は黒だね。そうです。でもさりげなくマージャン入ってるよって思われたい方は白だね。そうです。かわいいよ。そうなんです。いや、いいね。これ欲しい。これも欲しい。軽いね、はい、アルミやっぱすごいわ。これをじゃあ値段聞きましょうか。はい、リーチピンフです。リーチピンえ、子供2000円です。子供、子供です。子供親で違うかんで、親だと2000円、ね、はい、いいじゃない。2000円なんか安いな。さあ、続いての商品はこちら。これかな。これ、はい。おお、これね、新しいやつなんですよ。携帯のケースだね。はい、スマホのケース。かわいいやん。え、これはブルーとグレー。ちょっと待って、反射するね。反射して。こう、前のめりにした方が姉さん見えるかも。あ、来た。ほら。前のめると。前のめりすぎじゃない、姉さん。前のめらないとね、色が。こうだね。うん。このくらいにすると色が見える。はい。はい。そう、さっきのカードケースと同じ柄の、あの手帳型のスマホケースがあるんです。こっち水色。こっち水色、こっちグレー。かわいい。裏はこうです。裏こう。この、今、私たちが持ってるやつは何対応のケースなんですか？これは、あの、なんか汎用型っていうか、Android も使える、うん、あのシールで貼るタイプのやつ。ここで磁石？あ、そう、ボタン磁石って、あの、この、ここに iPhone、iPhone じゃないや、スマートフォンをシールで貼って使うタイプのケースもやってます。やっております。ここ磁石ってめちゃくちゃいいよね。で、ここに貼るんだね。そうです、そうです。ここに携帯をペタッと貼って、で、嬉しいのが、この次にミラーがついてる。
そうなんですよ。しかもここにまたほら入れられるじゃん、スイカとか。スイカね、これいいね、実用的。実用的で、柄はこんな感じ。はい、かわいいな、センスあるな。これもこれがいろんなその機種によっての対応があるってことですね。そうです、そうですね。 iPhone 用は、うん、あのカパって入れるやつ、鏡がない代わりにポチッと止まる、うん、シール貼らないタイプのやつ入るやつですね、はい、これいいな。しかも立つじゃない、かわいい普段立てないですけど、ね、いいね、うん、いいです。じゃこちらのお値段は、はい、こちらは2900円です。親の点数だね。親です。日給なんだ。ダブトンのみ内だね。内定、はい、リーチ、ピーフ、親とかじゃないのね。ダブトンのみ、ダブトン、もしくは初内だね。内定仕掛けた日給ですね、はい、これ日給安くない？安い、安いと思います、多分世の中の、うん、だってこれと同じ感じでもっと高いのあるもん。なのでね、最近あの携帯私変えて、うん、ケースいろいろ見に行ったんですよ、うん、そしたら普通に4000円台多発してた、多発してる、税込みで。まあでもなんか革のやつとかもあるからね。いや革じゃないやつで残旧はなんか、ね、税込みで4000いきますみたいな。あるある、それはね本当にあるんですよ。これ日給なの？いいの？そんなに。つぶや結構実は良心的な値段でやってるんですよ。売上上がるんですか？売上ね、だからあんま儲かんないあんま儲かんないけど、うん、でもあの、まあ、ラブ&ピースに向かってるししょうがないよね。そうそう、基本はそのマージャンファンに、うん、そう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 、喜んでもらうためにやってるから、まあ、損をしないようにね価格してるけど、ギリギリのないんだ。 めちゃくちゃ儲けてやろうっていう感じじゃないですか。そうだね、いや良心的でございます。さあ続いての商品こちら、これはこれはスマホリングです。あれだ、携帯の後ろにつけるやつだ。そう、指通したり、そう、そう、それです。動画見るときに立てるやつだそう、全部私だかわいいスマホに貼るやつです。便利なやつ。かわいいやん。かわいいんですよこれ。流行ってるよね。流行ってる。結構みんなつけてるよね。つけてます。うん、あの麻雀の動画を見るときにこれがないと見れない。見にくい。そう、これかわいいじゃん。なに、え、3色ありますね。3色ありますね。このさ、麻雀牌モチーフかわいいね、やっぱり。かわいいです。一番人気カラーどれなんですか？ピンクか水色かな。一番だっつってんのにさ、僅差で多分ピンク。あ、人気ナンバーワン。うん、あ、でもね、一緒ぐらい。水色とピンクがちょっと人気でした。ほぼ同率。はっきり言って真ん中が人気ないよとかな。オレンジはね、これ実はなんかここにないグレーとか黄色もあるんですけど、はい、そいつらも含めてオレンジなぜか人気ないんですよ。なんでだろう、うん、私オレンジって結構あの老若男女問わず使えて人気になるかなって思って作った色なのに、オレンジね意外と売れなかったんですね。ぜひ皆さんオレンジもよろしくお願いします。オレンジのことをよろしくお願いします。はい、スマホリングおいくらですか？これ1600円です。ちっといのみ。子供。子供。1600円。え、はい、安くないこれも。これも安いですよ。すごいね。でもね、それ以外の商品もネットでね、確認できるんですよね。はい。はい、そちらを見ていこうと思います。一番おすすめどれなの？一番おすすめ、最近出たトートバッグかな。あ、うん、すごい、かわいい。1326。1326。え、これカラーめちゃくちゃありますね。これマージャンって言われないとすぐにはわかんないぐらいおしゃれね。ありがとうございます。パイリボンで囲んでるんだよね。囲んじゃいましたね。すげえな発想。これがおいくらですか？これが、4500円になっちゃいます。でもトートバッグって結構大きいやつでしょ？でっかい、これめちゃくちゃでっかいやつなんですよね。何センチぐらい？
横が、39センチの。あ、そんなあるんだ、うん、本当だ。だって35センチぐらいだから。あ、じゃあ全然いいじゃん。4号下って70歩か。4号下って全然これ大きいやん。めちゃくちゃ入りますね。 A4 もすっぽり。 A4 縦に行けますよね、うん、ペットボトル大量に入れられるしね。大量に入れる。これ気になるんだけど、これめちゃくちゃ可愛くないですか。グリッター iPhone ケース、可愛い。中でさ、シャラシャラなるやつでしょ。そうです。ゆっくり動くやつでしょ。そう。キラキラがね、キラキラさんが。女子好きじゃん、こういうの。星かわいいな。え、これもかわいいよね。これあれデジ柄だ。デジ柄。カードケース。これ男性いいね。持ってたらちょっと声かけたくなるもんね。あ、それ、まさかマージャンですか。声変えちゃったけど。え、まさかそれマージャンパイですかって。言いたくなるやつ。かわいい。カラーかわいい。あ、こっちかな。カラーがいいな。カラーかわいいね。男性持っててほしいのはグレーだな。うんうん、いいな。本当おしゃれね。さあ、いろんな商品見ていきましたが、はい、一番人気ってどれなの。一番人気、あ、カードケースです。あのパイ柄の。パイ柄、うん、これえこれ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 だ。これかわいいもん。ちょっとあの色があのポップじゃないですか、うんうん、だから普段こう服とかだったら絶対買わない色だけど、こういう小物だったらちょっと明るい色も使いやすいから、はい、なんか割とどんな人でも買ってくれてる。あのいろんな老若男女、確かに年代選ばないよね、うんうん、麻雀好きのちびっこから、ちびっこからね、ベテラン勢の、ちびっこはわかんないけど、おじいちゃんおばあちゃんまで、おじいちゃんおばあちゃんでもね。では今日はね、この中から見てくださった方にズームや商品をプレゼントしようと思います。え、すごくない。太っ腹 YouTube するしない。太っ腹です。ありがたやです。ございます。もう足を向けて眠れませんね。で、ぜひね、皆さんにはね、購入していただきたいんですけど、こんだけいい商品ですからプレゼントしても喜ばれちゃう、はい、ということで、この中からどれにしましょうかね。まずね、これ人気1位シリーズでしょ。うんうん、この中からやろう。やりましょう。で、パイ柄のパスケース、ピンクかな。ピンク、はい、ピンク、これかわいい、はい、これをまず1個と、なんか買い物気分になってくるね。これと、スマホリングはさ、みんな使うでしょ、喜ばれるでしょ。だからピンクいったからオレンジにしよう。真ん中のオレンジ、オレンジかわいいもん、はい、他にそんなにオレンジないからね、この中だとね、うんうん、で、鏡、女の子でも男の子でも持てるように青にしよう。青、はい、言いそうな、かわいい、そう、鏡で言いそうな青、はい、で、これのシリーズめちゃくちゃ気に入ってて、これをね、ぜひ持っていただきたい。で、あのビジネスマンとかでもちょっとさりげなくするために白にしようかなと。はい、分かりました。あとその黒は私のだからあげるわけにはこれ大平明入ってたわ。ごめん、忘れてたわ。そうだ、使ってた。そうなんです。はい、で、これです。小物これなんですけど、やっぱりね、新発売のこれだよね。これトートバッグ。トートバッグ、これね、結構この中で言ったら一番ほらお値段張るんですけど、うん、やっぱり可愛いから、麻雀トートバッグ、はい、白を、はい、白をつけちゃおうかなと。白に黒のプリントのやつ、はい、はい、全部で5点を別々1点ずつ5名様になんとプレゼントしちゃいまーす。いやー、これどれが当たっても結構これ嬉しくない。嬉しいし、めっちゃ太っ腹ですね。ね、ありがとうございます。こんなに私たち、ありがたや、ありがとうございます。そしてね、私普通に欲しいんで買い物してもいいですか。これじゃあお店用に取っといてください。これはちょっとじゃあ YouTube のために、ね、こちらの商品とトートバッグをプレゼントしますが、はい、これ私も欲しいんですよ。グレー、グレー、グレーめっちゃ買ってもいいですか。ぜひお願いします。ガチ財布
小さい服。おいくらでしたっけ？2300です。早い。はい、あ、なんとこのまで2300円。はい、あ、ありがとうございます、はい、すいません、ありがとうございます、ありがとうございます、いただいてしまいました。これはじゃあゲットした方と色違いで私グレーを。はい、いや嬉しい。ちょうどね YouTube の名刺とかもできて、うんうん、入れるところね困ってたんですよ。だからこれを持ち歩きたいと思います。お揃いで使いましょう。あ、そっか、うん、みんなとお揃いだ。結構使ってるプロもいっぱいいるから、はい、ぜひ皆さんお揃いでゲットしましょう。はい、お願いします。さあ、私も素敵な商品ゲットできました。大好評のズムヤン、おひらさん、はい、皆さんにおすすめのズムヤぜひ紹介していってください。最後に、はい、麻雀ライフを面白くするネットショップズムヤっていうコンセプトでやっています。これからも楽しい商品を作りたいと思いますので、ぜひ、ズムヤで購入をお願いします。こちらにねお店の URL 載ってますから、はい、こちらから皆さんも購入が可能でございます。ぜひね、発注、しかも発注とかも全部大平さんやってるんでしょ。発注、そう、そう、何、そう、なんていうの、送料じゃない、梱包して、あ、梱包して、あのメールとかも自分で打ってます。だ全体が大平ってことでしょ。そうです。はい、ぜひ皆さん大平さんと連絡取って、はい、可愛い商品ゲットしてください。これからの新作にも期待です。さあ、大平さん、はい、誰に当たるか楽しみですね。楽しみです。はい、大平さんから届きます。届きます。これからもズムヤをよろしくお願いします。はい、お願いします。大平さん、一緒にバイバイ。バイバイ。